座って。待てよ。ななこっち見て。待って。よし。今日はささみ入りです。さあ、10秒から始まったね。どんだけ食べれるかな。残すんで120にしました。右に差しは実はこんな感じです。結構ね、取ってみるとあるんですよ。お尻もね、右はあるんですけど、ちょっと汚い。左はやっぱりないっていうね。上から見ても左、右、半分差し入れなななちゃんです。これはハゲてるのかな、違うか。はい、ご飯。森川さん。まだ30度あるね。もっと食べたかった。ごちそうさま。